タドリこれもういたの。え？イタドリのカバンをもういた。うん。もういたのもの。いろんなやり方があるみたいだけど、私これしか知りません。うん。いや、これは塩漬けにするんやろ。塩漬けじゃ違うよ。塩漬けじゃないの。塩漬けじゃなくて、お塩しといて、冷凍するの。うん、ああ。あ、保存の方法ってことよね。うん。もう今って、食べたろ、いっぱい。うん。うん、こうやって、回し回しといてね。うん。それぞれね、みんな違うことしようみたいな聞いてみたら、うん、まあええわね、ばあちゃんので。もう自分のしか分からんもんね、人の。うん、人は人けど上手じゃないのよ、私は。上手じゃなくてもそれがええいう人もおるわ。俺はばあちゃんのがええやんか。子供の時こういうの田舎で住んだったんだけど、田舎の味が一番よ。そうだったんやけど、うん、あのちょうどその炊事なんかするようなあの年齢で出たきね、家を、うん、学校へ行くのに中学の年の時に学校変わったっけ、うん、私は。うん、でそれで卒業して、うん、家帰ったら運動鉄道とかもらったの。うん、これでね、うん、これで一応重しをして頭で置くの。どんな重ししたらいいの。どんな重し言うたら本当にするんやったら、うん、あの石をやってしたらいいけど、この子とかで言うんやるから、うん、簡単なことや、うん、ね、綺麗に言うてなね、うん、ね、石がええんやったら俺するけど。いやよ、なんでもかんだ拾ってきてやったね。拾ってきてやるかね。綺麗な石あるやろ。ないよ。ない。おばあちゃん、これをどうやってやったの。これ蓋をしてね、うん、朝まで置くの。うん、もう簡単なことだけ、ほらで完全なことができる。うん、これも水気切らんでも構わんとこ、うん、でこれでこう、うん、一応蒸しになるの。ほんでここへね、うん、重たいもの乗せるの。うん、どんなもんどんなもん言われても困るね。いや、いつもうちではどうしてるかでええやん。忘れた。水を張ってよ、うん、この水の重しでいこうか。こうやったらいいかなね。こうひっくり返らんと。そうしたら一点しか圧がかからんやないか。どうしてこれこういくやんか。いかん、その中心しかいかんやん。どうしてここ引っ込んでいくやろ。中心だけやん、圧力がかかるの。もうこれがあるけいかな。それがあったら全体かかる。ここ置けんの。そもそもそれがいかんのやない。そうやったらお米入れてるその器とかの方がマシなんやない。こんな軽いもんではいかん。いや、だって水を置くんやったら一緒やん、軽くないやん。重いよこれ。いや、これじゃなくてその蓋がダメやって言うてんの。いやよ、これ置いたらほらそんなに
完璧に。この丸いあの落とし蓋があったらいいんだけどね。うん。どうやろう。わかった。かぶれかぶれやりましょう。考えてや、家を買って、これを置いてもね、これをこう置く。もうこれから、かかなん圧が。いや、全体にはかからんと思うけどね。多少はいくね。多少やね。もっと重たいものがいくと、ね。難しいね。これはこうしたらいいのよ。そうじゃん。けど真ん中がいかないね。みかんはそんな。なんか考えてくれん。だから俺言うたん、その蓋って。どの。そこの黒い。いやよ、これ。ご飯、まあやるか。人に知恵貸してとか言いながら人のこと聞かなかったら無理やん。そう。それが一番。これはええ、確かに。ほら、こうよね。そうなの。こうよね。そう。そうそう、これがええかも。ありがとうございました。それで、置いてどうするわけ？一日でどれぐらい置くわけ？明日の朝まで置く。置いてからどうしたらいいの？それでお汁気をこうちょっと絞って、うん、お塩をまぶして冷凍する。なんか密閉容器に入れて、密閉容器に入れて。そうよ。うん。まあこれはこれで置いとくんよね。朝までね。もうそれ以上。山口あんたうまおい。教えてくれてありがとう。よかった。うん、これなかなか重いよ。うん。1キロはないろうね。けど、面白いなる。なるろう。はい。